これはどうやってひらめいたんですか？めちゃくちゃ工程数が多いハンバーグという家庭料理にずっとイライラしておりましてで玉ねぎを刻みたくない、炒めて冷ましたくない、パン粉入れたくない、ソース作りたくない、手で触りたくないとかやりたくないことを一旦全部書き出してレシピに整えたらこうなったっていう感じです。ではどうぞ皆さん召し上がってください。ぜひちょっとミニトマトをこうソース代わりになるほど。でもすごい柔らかい。お箸の入りがいいです。確かにミニトマトがソースだ。ソースを別で作らなくていいようにこのお肉の中に刻んだベーコンをちょっと入れて、それ用のベーコンだったんですね。粗挽き肉感がベーコンの塩味すごいね、程よくて。いるいる。確かに垢抜けてるって言います。なんかあかりさんって神なんですよ。おいしいこれ。確かに。